学びずむ夏季特別講習申し込み受付中。自習コンサルと4種類の映像授業がついて、なんと 23,800円。詳細は LINE のこちらのボタンをクリック。同志社志望で留国落ち、もうザラにおるから。いる。入試情報から勉強法まで、受験生に役立つ情報を何でも話していきます。受験トーク、それでは始めていきましょう。学びずむの山翔です。学びずむの矢田です。どうもこんにちは。本日の質問です。同志社志望の高3です。夏休み前の模試で結果が出ず、志望校を落とそうかと迷っています。周りからはこの時期に志望校を落とすのはまだ早いと言われるのですが、学びずむの先生方はどのように思われますか？なるほど。まあ、もし受けた後、まあ判定返ってきたりとかしたら、まあこういう風に悩む子っていうのは多いと思うんですよね。で、まあ、僕が思うのは、志望校を落とすことは別に決して悪いわけじゃないと思うんですよ。戦略的に、僕はここじゃなくてこっちに志望した方が確率が上がるんだっていうふうに考えるのであれば、それはそれでいいと思うんですけど、志望校を落とした子の何割ぐらいやろ、これは体感なんでちょっと一概には言えないですけど、大体9割ぐらいの子はその落とした志望校を舐める傾向があるというか。例えばカンカン通り詰め出しました、ね、志望校を参議院公に落としました。いや、参議院公に落としたからまあまあまあいけるっしょみたいな感じの感覚になってる子っていうのは、まあやっぱ肌感的にも多いんですよね。でそういった子ってやっぱ最終的に、志望校を落とした、そこすら受からなかったっていうのがやっぱ多くなっちゃうんですよ。なので志望校を落とすって、ただただもう無理そうだからみたいな感覚で、主観的に落とすのは僕は反対ですね。でさっきも言ったように客観的に見て、ここではなくてこっちの方が、例えば自分にとって問題の傾向が合ってるんだとか、文法が出る出ないとかもあると思う。英語であればね、あると思うし、長文が長いとか短いあると思うし、例えばどうしたの、例えば英語長文ってかなりハードだと思うんですけど、それを例えば立命に変えたら、結構僕文法得意だから文法出てくるし、長文も結構短めだしみたいな感じで志望校落とす、これ結構客観的に自分のことを分析した上で志望校落としてると思うんですよね。でそういう風な意味、そういう風な志望校の落とし方は僕はありかなとはまだ思います。ただ夏7月29日でしょ、正直言って志望校落とすのは早いんじゃないかなとはまだ思いますね。これがね、時期的にその11月であったりとか、出願をもう控えてるタイミングとかであれば、志望校を落とすっていうことを考えてもいいかなとは思うんですけど、言うてもね、7月29ってことはまだ夏途中やし、でこっからは言うてらほんま夏1日それこそ本当に10何時間っていうふうに勉強していってたら、全然こっからの逆転っていうのはあるかなっていうふうにも思うので、ちょっと時期尚早じゃないかなっていうふうには思いますね。でかつその判断材料がこの子模試なんですよね。模試の E 判定は、まあ、おそらく多くの子はずっと E やと思います。でこれは受かる子もですね、受かる子も基本的には E を保ってったらあれだけども、ずっと E ででも受かりましたってやっぱうちの子ではもう一番多い形なので、模試だけの判断材料っていうのはきついかなっていうふうに思うから、ちょっとね、この質問してくれてるこの成績を見たわけでもなく、どんな状況なのかっていうのもちょっとわからないから一概には言えないけど、まだ突っ走っていい時期やと僕は思うっすけどね。はい、なのでちょっと、夏ほんま残り1ヶ月弱あると思うので、ちょっと死に物狂いでやって、無理とか言わずにね、やってくれたらいいと思います。どうして目指しとったら落としても他のとこ全然ね、ある程度まではクリアできると思うので、夏頑張ってください。はい、マジで頑張ってください。はい、そんな感じです。受験トークへの質問は LINE 登録後こちらのボタンをクリック。同志社か、まあ7月29やったら変えんでいいかな、変えんでいいっていうか、多分 そういう風に言うのが一般的なんですよ。その模試見て、はいはいはい、その同志社大学で E 判定で出て、お前これ無理やからやめときやっていう進路指導が一般的ではあります、ただその一般的 に乗るか乗らないかは自分で決めたらいいと思います、で同志社大学に行くって自分で心から決めてるのであれば、俺は誰に何を言われようが変えんでいいんちゃうんっていう風に思うけどな、ただ絶対にやってほしいことがあって、その第3の話もちょっとだけ被るんですけど、
下げたら舐める、うんうん、下げたら残金交流とかに下げたら舐めるみたいなのと一緒で、うんうん、滑り止め舐める傾向にあるんですよね。あるっすね、うん、俺らからするとね、例えばね、同志社目指しで寛大滑り止めって寛大滑り止めじゃないですよね、うん、滑り止まらないなんですよ。滑り止まらないですね。滑り止まらないなんですよ、そこは、うんうん、まあ、偏差値的に見たらね、1個2個変わるんかもしれへんけど、でも全然滑り止まらんのっすよ ね。なんなら同志社目指してて、あの三金交流とかも全然滑り止まらないんすよ、うん、まあ滑り止まるんすけど、うんうん、滑り止まるのは舐めてない子だけなんですよ。そうですね、そうですね、うんうん、だからね、ちょっとランクが下がって自分が下に見てる大学ですらまだ合格最低点が出てないんだから、そこをね、あの本当にそこの分析とかっていうのを自分が行きたい大学じゃないからってないがしろにしない、うん、もう絶対にこれはあのここ数年で次第が軟化したこともあって、俺たち先生としてもこの子やったらここの大学やったらここの大学チャレンジ校でここの大学やったら滑り止まるやろっていう今までの観念が通用しなくなってきてるんですよね、うんうんうん、だから俺たちとしてはもちろんな自分の行きたいところをチャレンジするっていう姿勢は残しながらも、うん、絶対にここは大丈夫っていうふうに言えるところもしっかりと分析をして、そこに対しての、対策は必要であると、うんうん、まとめるよ。変えなくていい、志望校は今この段階では変えなくていいけど、自分が目指してるところより下の大学はそれでもまだ自分の実力より今上にいるから絶対に舐めないでっていうことは忠告しておきたいなと思いました。はい、はい、それでは今度はここまでしたいと思います。ありがとうございました。よいしょ。いやマジでさ、はい、俺10人で同じ塾で受験したけど、はいはい、2人同志社行ったよ、うん、で1人寛大、まあ、俺やな、うん、あと7人全員落ちたんやけど、はい、その2人の同志社行った子らは3期の交流落ちてるからな、2人。おお、なるほど。だからほんまに舐めてたら行かれる。舐めてたらほんま行かれる。それ12年前でも行かれてんのに、うん、この12年後の今マジ行かれるから、うん、行かれるばっかりしか絶対舐めないよと、滑り止め舐めないよという子は、うん、高評価とチャンネル登録お願いします。 LINE 登録もよろしくお願いします。